皆さんこんにちは、今回はですねあるお客様がね、はい、オーバースイングに悩んでくるっていうね。ただねこれがねオーバースイングじゃなくてねシャンクでしちゃったのね、うん、面白いことに一発で直しましたね。はい。まあちょっと見てのお楽しみなんですけど、まあそういう形で今回はちょっとレッスンをさせていただきましたんで、どうぞ最後までご視聴よろしくお願いします。あら、なんかさっきから M さんあのシャンクが今日 なぜか出るんですよ。なんでなんですかこれ。最初の悩みとは裏腹に。そう、僕今日ねオーバースイングを教えてちょっと直し方を教えてもらいたいんですけど、はい、なぜかこの環境で緊張してるんですかね。まあ、いつもはだって芝で打ってないです。打たないですよね。打たないです、まあ、でも練習場のナイロンマットですよね。ただなんでシャンクが出るんだ。あれあれM さん、まず何だ、何だなんですかこれ。身長いくつですか。172.3ぐらいです。172.3。はい、ちょっと構えてもらっていいですか。はいはい、構えました。構えました。はい、ちょっと、はい、僕にそこを立たせてもらっていいですか。ああ、はいはい。身長が高ければ高いほどボールは近くなる。近く、まあそうですよね、うん、平均的にいくと、はい、まあ身長低い人の方がボールから離る。そうなりますね。はい、はい。で M さんは私よりも3センチか4センチぐらい低い、はい、あ、井野さんは175ぐらいですか、はい、4から5ぐらいです、はい、で私が今普通にこう構えると、はい、ここなんですよ。え、これ、ま、M さんのつま先右足左足なんですけど、はい、私M さんより身長高いんですけど、はい、M さんが近い。近い。だから私より本当は離れなきゃいけないはずなんだけど、だからまずやってもらいたいのは、これまあシャンクが治る治らないは別として、はい、ここに今離れました、はい、3センチ4センチですよ ね、 多分ね。まあそれぐらいだと思います。でここつま先合わせて、はい、まずはまあこれよりも本当は離れなきゃいけないんですけどね。ああ、そうか、理論上そうなりますね。僕は背が低いですから、はい、多分ね相当離れてる感覚になると思いますけど。ああ、よか、届かないです、うん、でもね多分ねこれ届かない。こちらの後ろからもカメラ撮ってるんですけど、はい、後で見てもらったら分かるんだけど、はい、相当綺麗です。いや僕だとここに構えますでしょうねがここですか、まあ、そうですね。へえ。でね、ちょっと打ってみましょうよ。まあ、何が出ても大丈夫です。シャンク出ても全然問題ないです。わかりました。ちょっと当たるのかな、うん、当たらなくてもいいです。はい、ちょっと全然当たらなくていいです。あれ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 え、なんでなんですか今のは。え、遠くなるってことは、はい、要は僕この通り道が窮屈すぎてこうなってるんですか。インパクト詰まってるんですよ。詰まってる。あー。で、大抵のアマチュアゴルファーのダウンスイングからインパクトにかけてのお尻の位置って前に出るんですよ、はいはい、最初から詰まる構えでお尻前出たらシャンク出ると思いますよ。ちょっともう一回だけいいですか。本当か、はい、これ慎太郎くん、ちなみに今日は、はい、M さん、はい、あの習いに来てくれたんですけど、はい、オーバースイング、はい、うん、こうやって直しましたみたいな動画撮ろうと思ってたんですよ。オーバースイング悩んでそうです、オーバースイングです。オーバースイングを直したいです。いきなり出始めてで、今それどころじゃないな一発、まあ、一発っていうかその今ワンポイント離れてくださいって言ったら、はい、ワンショット目でナイスショット出ました。あれあれうん、本当だいやなんかちょっとフェアウェイウッドぐらいの感覚です、はい、これだと7番ウッドぐらい。
感覚ですよ。あ、感覚はね、はい、うんうん、だからこれだともう届かないんですよ、うんうん、でもプロとかも、はい、ちょっとあれですよ、僕素人ながらのあれですけど、はい、プロでも手元がもう構えた時にすごいこう、はい、このまっすぐ落ちたところよりもこっちに構えるプロもいるじゃないですか、はい、いますいます。あ、でも腰の位置によっては、はい、そうしてあげなきゃいけない人たちもいっぱい、ここの腰とここの腰では全然違う。あ、なるほど、なるほど。ここだったらね、こうしなきゃちょっと懐が狭くなってる、でも ここでもこうしてる人はいますけどね、まあ、もちろんあの僕が言ってるのはこれは平均的な、はい、平均値の問題、はい、うん、大概アマチュアの人たちは僕が今までこう見てきた中で、はい、シャンクとかインパクトで詰まってダフったり肘が抜けたりする人たちっていうのは、はい、まあ、近い人たちが多いです。へー、確かに。いや、ちょっとこれだともう届かない感じで怖いんですよ。怖いぐらいで感じで打った方がいいです。あ、これぐらいの感覚でもいいですか？全然すごくいいと思いますよ。そのだから遠さをキープするぐらい、はい、あの遠いとこうはできないじゃないですか。できないですね。だから頑張って届かせようとするから前傾が深くなるんですよ。はあ、なるほどなるほど。だから伸び上がらなくなる。遠いとこうはできないじゃないですか。できないですね。だから頑張って届かせようとするから前傾が深くなるんですよ。はあ、なるほどなるほど。だから伸び上がらなくなる。やっぱりなんで近くなるかって言ったら、まずここの環境、はい、やっぱり当たらない、なんか最初ダフり出す、はい、そうするとボールに当てたくなる、はい、でどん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 近づく、操作性上げるために体の近くにグリップが来たりとか、はい、当てやすくするために近くするためになんかこうかかと体重になってきたりとか、はいはいはい、その姿勢保てるだけの力加減とかスピードじゃなきゃダメですよ。うーん、いいじゃないですか。はあ、抜ける抜ける。なるほど。いや、これでも、まあ、今でもちょっと当たる気がしないです。もうあのこの先っぽに当たってペローンとそっちに行くような気がします、はいはい、でも届かせようとするから前傾キープするんで、はい、トップもやっぱりそれなりのトップにしか持っていかないですよ。ああ、本当だ。やっぱり、遠く離れて届かない当たらないって思ってるのに、はい、すごくこうやって振りかぶったりとかしないですよ。やっぱり遠いからどうしてもちょっとコンパクトに、はい、まあ、なんならもうこういうふうに突っ込みたいんですよね。なるほど。当てたいっていう、まあ、当てたいんですよね。綺麗に当てたいです。いつもだとこうお尻がこう伸び上がってた動きが前傾キープしたインパクトにちょっと変わってくるっていう。へえ。だからあの起こり得るミスとしてはちょっとダフる人もいます。遠ざからせたら。え、どうしてですか？だって届かないから。あ、でもあのこう前傾がキープでき始めたりしてくるんです。こう届かせようとするから。あ、はあはあ、そうするとすごい今まで帳尻合ってたんです。はい、こうやって伸び上がって帳尻合ってた人が、はい、前傾がキープでき始めた途端に、はい、ドンってダフり始めたりとか、あ、だからそういう、まあ、起こり得るミスいくつかあるんですけど、はい、そういうことも頭の中に入れといていいです。なるほど。だから近い人たちはやっぱりそういうミスもあり得るので、うん、ダフリを経験しながら徐々に良くしていく。いいじゃないですか。あ、本当ですね。本当当たるようになるもんなんですね。はい、あ、でも確かにその練習場だといつも決まったポジションの、はい、に置いて決まったこの足マットの上で立ってるんで、そんな気にしたことなかったんですけど、うん、ある意味コースで出るのもこれが原因ってことですか？はい、そうですね。はあ、まあ、傾斜に騙されたり、はい、やっぱりこう当たらない、当てたい、寄せたい不安が近くなったり。あ、でもやっぱりこれってなかなか練習に行けない人とか、はい、なかなか レッスン受けれない人たち、はい、やっぱりあのそういう人たちが練習場に来た時に
ちゃんとボールとの距離感をきちんと把握できてたりすると、それだけで姿勢が良くなったり、懐が広くなったり、はいはい、そういう人たちにもおすすめですね。ちゃんと当てようなんて思わなくていいですよ、はい、もういつもより離れてるんだから当たりづらい、いい当たりしない、もうナイスショットしようっていう 気がまずいらないです。あれ?今日一今日はね、 M さんもう本当に悩んでオーバースイング相談しに来たんだけど、ただでもまあ僕最初にパッて見た瞬間に、まあすごいシャンクが出始めたんですね。本当に見た時に思ったのが、第一印象がもう近いっていうね、そこがまあ一番の原因、ね、問題点っていうかね、視聴者の人たちもボールとの距離感一つで振り抜きやすさとかインパクトの形だとかね、そういったのは変わってくるんで、皆さんもチェックしてもらいたいなと思います。